皆さんこんばんは。ラウンドナップウェブコンサルティングの中山です。それでは本日も会社と経営者を強くする実践ウェブ活用ポッドキャストを始めていきたいと思いますので、ぜひとも最後までお聞きいただければと思います。ちょっとまた喉をやられてしまっていてもいい加減慢性になってきているんですけども、ちょっとガラガラ声なんですけども、ご容赦いただければと思います。何なんですかね、副鼻腔炎かなと思ったんですけども、全然頭も痛くないし、顔も痛くないし、なんでちゃんと見てもらわなきゃいけないかなと。ただね、耳鼻科行ったところでこれ大体普通の喉が腫れてますねで終わっちゃったりするんで、どうしたもんかっていう感じなんですけどもね。そんな雑談はさておき、今回は、ツールの導入をどうやったらうまく活かせるかというところをやっていこうと思います。で、ツールの導入といっても、じゃあ何のツールだっていう、話ですよね。アクセス解析だってツールですし、フォームだってツールですし、何でもツールなわけですけど、今回は、CRM とか SFA とかそういったマーケティングの仕組みに関するようなツールの導入をどうやったらうまく活かせるか。それは広い意味で言えばマーケティングオートメーションとか、今だったらマーケティングオートメーション、MA ツールを想像する方が多いのかもしれないですね。いろんなツールありますけれども、そういうものを導入することによって業務を効率化するとか、新たな攻め方ができるんじゃないかなというふうに考える方って多分特に、経営層とか部長さんクラスとかそれ以上とか役員さんのクラスだと考えることではあるんだと思うんですが、正直ですね、なかなかうまくいかないっていうケースが多いんじゃないかなというふうに思っていますね。うちが直でがっつりそこを導入支援するっていうケースはあまり多くはない。マンパワーの関係でなくて、すでに入っているものをどう再活用するかっていう案件だったりとか、他社さんがそこをやっていて、そこに対してセカンドオピニオンを出すとかそういうケースが多いわけなんですけども、大体が今2025年始まりました2025年だよな。始まりましたけど、2023年とか4年、そのあたりかなに、一旦入れたというような会社さんがもっと前からかな。MA ツールが流行ったのってもっと前からかな。令和に入ってから入れたんだけれども使っていないっていうようなケースに出会うことが多いなっていうふうに思っています。でもですね、世の中にはまだまだ特にエンタープライズ系の媒体なんか見ていると、そういったツールを導入することによって、業務が効率化してこういうことができるようになったとか、データの解析が楽になったとか、それから新しい攻め方ができるようになったとか、そういう情報もたくさんあるじゃないですか。じゃあね、どっちが、何が違うのかというところ、そして何が違うのかを抑えることによって皆さんが何を気をつけて導入しなきゃいけないのかがわかるというようなのが今回のざっくりとした内容になります。もう声がガラガラですね。すいません。で、極論言ってしまう、結論から言ってしまうと極論じゃないですね。結論から言ってしまうと、うまくいっているところっていうのは、その MA ツールとか CRM とか、そういったものがあると、入れるという時にすでに会社の中にきちんと業務フローとか、あるいは業務フローはざっくりとしたものなんだけれども、でも会社の中でこういうふうにしていきたいよねっていうような、その目標とする流れ、フローですね。がきちんとコンセンサスを得る形で会社内に共有されているというケースが非常に多いです。事例なんか見ていると、そういううまくいってるケースっていうのは大体こういうふうにやっていて、こういうふうになっていたんだけれども、こういうところがうまくいっていなかった。ここにすごい時間がかかっていた。そこでこのツールに出会ってこういうことをしたことによって、こういう成果が出たんだよっていうふうに、前提条件としてすでにこういうふうにできていたんだよっていうケースが、非常に多いというか、ほとんどではないかなというふうに思っています。少なくとも私が普段見ている媒体、とかだとそうですね。それが逆に失敗例みたいな切り口になってくると、これから申し上げるような逆のですね、ツールを入れるときに一緒に仕組みも作ろうとしてしまうっていうようなパターンが多いなと思うんで、うまくいかないケースっていうのは、こういうふうに回していこう。例えばそのリード、見込み客さんをネットから取ってくるときにこういうふうにしていって、で、ここでこういうアプローチをして、で、ここの、ここに落ちてきた案件っていうのは、この、営業の中でこういうふうに、回して、こういうフォローアップをして、で、ここにデータを、みたいな流れが、ないんですね。
ないところにツールを入れることによって、合わせてその仕組みも導入できるんじゃないかというふうに考えて、何かのツールを入れてしまうと。こういうケースは大概失敗してしまうということになります。ただ皆さんやっぱりそのツールを、特にマーケティングオートメーションとかになってくると、そこを期待しちゃう部分ってあると思うんですよ。何かそのツールを使ってこういうふうにやっていけばいいっていうような、仕組みそのものを買うみたいなイメージで、ツールを買おうとする。この考え方って、うまくいかないです。で、よほどサポートがついていて、先ほど申し上げたように、業務分析とかまで含めてコンサル的なものが入ってきてツールを入れる。そして、そこで会社としてそれを受け入れる準備があるような状況でなければ、ツールを入れて、それの、模範的な使い方というか、標準的な使い方というのを教えてもらったぐらいで、会社の中に仕組みなんてできないですね。可能性があるとしたら、本当に小さい出来たての会社とかで、これから全部一から構築していくぞというような状況であれば、それは成立するかもしれないんですけれども、すでにその暗黙のいろいろな仕組みとか流れみたいなものができているような会社の中で、いきなりデジタルっていう、それだけでまず敷居が高いものを導入しつつ、そして仕組みすら変えていくっていうことまで一緒にやると、間違いなく現場は混乱するんです。で、そこで、入れるんだということで、無理やりに進めたときに、無理やりに進めたらもう定着するまできちんとやらないと、中途半端なところでもうそろそろいいかなっていう風に撤退というか、現場に任せるとですね、極めて高い確率で、以前のやり方と並行して、今のツールも使っているふりをするというような、業務だけが増えている状態か、もう開き直って使わない。いや、これなんかめんどくさいから今もう使ってないんですよ、みたいな感じですね。になります。新しいこと、難しいことを2個一気にやるっていうのは本当に避けた方がいいです。せめて片方は自分たちではなくて他のところに任せるとか、役割分担をして、自分たちは例えば社内の仕組み作りとその調整に奔走するとか、で、じゃあ実際にそのツール自体の設定とかうまく回るかとか設計とかっていうのは外に、依頼するとか、そうやって業務分けるとしたらまだありかもしれないですけども、そこも自分たちで両方ともやるっていう風に考えてやると、大体ですね、挫折します。それは CRM みたいな、大きなものもそうですし、それから今まで見込み客の育成とか追い客みたいなものをしてなかった、そのリードのジェネレーションとかリードをね、育てていくというところをやっていなかったところが、いきなりね、例えばメールマーケティングをね、やるためにメール配信サービスを導入するというぐらいのレベルであっても、仕組みを作るのとツールの使い方を覚えるっていうのを両方一緒にやるっていうのはしんどいです。業務単位でもしんどいんですから、そういった営業全体のプロセスなんていうものを両方いっぺんにやったら間違いなくうまくいかない。というのが正直私の中小企業、小規模事業者の方々の、状況を見ていての感想なんですね。じゃあどうしたらいいのかと、一番知りたいのはそこだと思うんですけども、これはもう単純で、切り分けてやることです。で、当然切り分けてやるって言ったらどっちを先にやるかって言ったら仕組みを作ることを先にやるしかないですから、まず最初は、ツールだいたいこういうね、機能があるっていうのは把握した上で、まずはそのデジタルっていう見慣れないものを使わないで、会社の中の仕組み化をしていくと。それはね、将来的にデジタルのツールを使った時には何かこれって効率悪いな、今やってることっていうのは効率悪いな、なんか紙の情報を使うのかとか、こうやって付箋とかで伝言するのかっていうふうに思うようなことからでも全然いいので、仕組みを作るなら仕組みを入れて、それの上で業務を動かすっていうことをまずちゃんとやる、成立させる。で、そしてそれを会社の中で回るようにするっていうことを、まず粛々とやった方がいいです。で、すでにそれがあるけれども表面化していない会社さんもいっぱいあります。
業務がある程度定式化とかマニュアル化されていない会社っていうのはまずないと思うんですけど、それがもう明文化というかな、見えるような形になっていないケースもあるんですよね。こういうのが来たらなんとかさんにお願いすれば、大丈夫とか、こういうケースが来たらこの人に回してとか、ここのケースに紙に書いて入れとけばその後ろ回るからとりあえず入れといてみたいに、何か暗黙の了解で回っているようなケースっていうのもあって、そういう場合にはそれをもう見える化するところが最初のステップになるんですね。はい。なので、デジタルでいろんな業務効率化したい今は補助金とかもありますから、そういったものをね、使いながら、会社の中のね、人も取れないですから、業務の効率化をしていって、今の人数でもちゃんともっともっと回せるようにしていきたいという場合には、一見遠回りに感じるかもしれないんですけども、デジタルツールを入れて仕組みも一緒にやると、2つのことをいっぺんにやるのではなく、順々に、まずは、新しいものではなく、会社の中で慣れ親しんでいるもので仕組みを作っていく。で、それをやってみてください。で、それが回っていって、会社の中にこうやってフローというものがあって、それをうまく改善していくことによって業務の効率っていうのは良くなっていくんだなっていう考え方が浸透していったら、じゃあそれを少しずつデジタルに置き換えていくことでもっともっと効率化していこうよっていうことで、その時に合ったツールを探して導入していくというような流れを取っていくとうまくいきます。そうやって仕組みで回っているということを、意識した状態であれば、そこの一部が例えばね、今までね、紙でやっていたものをこうやってツールに入れるっていうことによって、この部分がこれに置き換わるから、こういう風に、ここの部分は、ここが変わってこっちは変わらない。で、ここは効率化されるみたいなことが、スポッと入ってくるようになるんですよね。で、これフローを意識していない段階でこれやると、これをに変えることによって自分たちがやっていたことのどれがなくなってどれが増えるのかっていうのがわからないので、てんやわんやの大混乱になってしまうわけです。で、大体うまくいってない、もう使われていないっていうケースはもうこれで現場がサジを投げてしまって、で、上もそれに対して有効な手立てを打てなくて、結構な高い値段を入れて導入したのに、ライセンス料だけ払って入れてね、使われていないようなケースが多いわけなんですよね。ツールが仕組みを作ってくれるわけではないです。ので、すでにある仕組みをツールで顕在化させつつ効率化させていくだけなので、ここを勘違いしないようにしていただければと思います。はい。で、あと、そうですね、どれぐらいの費用、どれぐらいの時間かかるかなっていうふうに、見積もんなきゃいけないケースあると思うんですけど、想定の2倍はかかるというふうに思っていただいた方がいいんじゃないかなと思います。費用面に関して言えば、そこまで変わらない。でも、人件費とか、それに関してロスとかを考える。見えない部分での費用を考えると2倍くらいを考えた方がいいのかなと思いますけれども、少なくとも期間は自分たちで考えているのの倍ぐらいかかるんじゃないかと思った方がいいんじゃないかなというふうに、感じますよね。あともう一つ気をつけた方がいいのは、ツールはやっぱりですね、こういう風に自分たちを使ってくれると一番効率がいいというか、そういうフローで動くことを前提に作ってるみたいなですね、そのフローが、ツールが持っている一番ありがたいパターンみたいなものがあるわけなんですね、こういう流れで。それに無理やり自分たちの業務を合わせようとするっていうのは非常に荒療治、だと考えてください。ありではあります。もうとにかく変えたい、効率化したいんだけれども、見本がない、お手本がない、どうしたらいいかわからないって言ったら、いろんな業種に対応し、同じ業種のとか業態のところが使っているツールっていう大前提がありますけれども、その標準的なやり方にとにかく自分たちを無理やりにでも合わせていくっていうことをしていくという、これめちゃめちゃ荒療治なんですけどね、ことをすることでうまくいくケースっていうのはあるんですけど、そうじゃない場合については、そのツールの標準的な使い方に無理やり合わせようとすると大体破綻するので、やめた方がいい。良くも悪くも会社の中にはある程度最適化された仕組みとか流れがあるので、まずはそれをきちんと再現するところから入っていきましょう。で、そこでいろんな数字が取れるようになったりとか、業務のどこにボトルネックがあるのかっていうのがだんだん分かってくるようになるので、そうなったらその数字をもとに周りを説得しながら業務の効率化をしていくというような形にしていった方がいいと思います。
はい。ということで今回はですね、簡単にツールの導入の時に気をつけた方がいいポイントでした。ちょっともう喉が痛いのでね、これぐらいにしておきたいと思うんですけど、はい。無駄をね、なくすためにツール入れたいっていう気持ちはすごいわかるんですが、順番を間違えるとむしろそれが増えてしまって無駄ばっかりになってしまいます。このあたりは気をつけて今年はね、もっと効率化していきたい。人取れないし、もう人を取るの諦めて、業務の効率化で自分たちの業務を回せるようにしていきたいという会社さんね、結構話聞くんですけれども、ここをとにかく注意していただければと思います。はい。合わせてね、マーケティングとかの仕組みも、その仕組み化をしていくと、すごく数字が使いやすくなるし、何が問題なのかも分かりやすくなってくるので、合わせてね、そういう仕組みも導入していくと。その今ある仕組みに対してそれをより良くしていくっていうこともやっていけるといいんじゃないかなと思います。はい。ということで今回はもうすいません、限界なんでこんぐらいで終わりにさせてください。いい加減喉治したいんですけれども、もう今痛いですね、喉が。はい。それでは最後までお聞きいただきましてありがとうございました。役に立ったという場合にはですね、お知り合いに紹介していただいたり、レビューを書いていただいたりしていただけると、あるいは SNS で拡散なんかしていただけると喜びます。それでは最後までお聞きいただきましてありがとうございました。ラウンドナップウェブコンサルティング代表取締役の中山がお送りいたしました。また次回もよろしくお願いいたします。今回のポッドキャストはいかがでしたでしょうか。ご質問はいつでもフォームからお送りください。お待ちしております。